やさみやせい、カンカンロック。さえちゃんです。はずみです。まめです。香港人はみんなどういうところでお買い物するの？香港人はそうだね。何を買う？日常生活のもの。そうだね。洗濯洗剤とかさ。ティッシュとか。そう、ティッシュとかお醤油とか。日常生活で買うもの。そうだね、よくはスーパーマーケットとか、あとは地元のところだとなんか薬局、そう、薬局あるの。あ、薬局、そうね、で、あとは最近だとやっぱり、日系のものが多い、扱ってるところ、そうそう。多分ね、日本人だとやっぱり行きやすいのはイオンとかじゃない、どうしてもさ、イオンとかに行きがちなんだけど、正直香港のその値段が分かんないから、イオンに行って何でも揃うからさ、イオン行って全部買っちゃうのよ。どうなの、そういうのは。あ、それ、まあ、たまりうちのイオンは、ジャコはイオンないから、いつでもイオン行けないから、そう、うちもない、そう、だからもうチェーン店、まあ、さっきちゃん言ってるはやっぱり大手のチェーン店とか、ウェルカムとか、サクセンとか、普通は生活は買い物行ってるけど、でもそのなんか薬屋さん、結構いろいろ非常品用のものが、あと薬とかもあるからね、特になんか前ね、旅行者来るときは、中国人派も多めにいるけど、結構薬屋さんっていうことで、あのイメージあるじゃない、そこやっぱり値段はすごく男の部分あるんじゃないかな、そうそう、値段はお得な部分だね、私がよくあのお得なのがティッシュ、そう、チェーン店のスーパーマーケットよりは安いと思う、まあちっちゃいの、まあ何ドルだけなんだけどね、ウェルコムよりローカルな一軒一軒のあっちの方が安いの、そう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 、そうか、洗剤はやっぱり定番で使うから、で、やっぱり値段は 1.5 倍違いますよ、いっぱいあります、マジで、日本製でもよ、え、アタックとか、あ、そうそうそう、それ、今使ってる、そうです、アタックとかアリエルとかあるじゃない、あれ値段違うの、違います、マジか、で、やっぱりまあ店位置が若干違いますけど、あとたまにやっぱりチェーン店はディスカウントある時ね、それじゃなくて一般的なやっぱり平均の値段、やっぱりお薬屋さんの方が安いです、そうそうそう、私いつも近所のウェルコムで洗剤買ってたから、じゃあ私きっと高い洗剤買ってるよね、かもしれません、まあ、ちょっと値段見て、そうそうそうなんかプロモーションの時はお得かもしれない、そうね、何かある、他は、あ、一つメンバーシップのところがあって、759、してる、してる、してる、結構おしんやさん、そうそうそう、名前、あそこ安いの、あそこ安い、結構揃ってるもの、やっぱディスカウントの時ある、あと会員制だから、会員メンバーカードあれば、そうそう、時間に、まあ日付によるんだけど、80% を、あ、違う、80% あ、違う、20%、30% とか、30% オフとかある、私その759のさ、会員になりたいんだけど、っていうのは家の近くにあるのね、759か、で、いろんな人が行ってるから、会員になりたいんだけど、それは300ドル払ったらなれるのか、それとも300ドル買ったらなれるのか、どっち、300ドル買ったら便場になれる、じゃあ初めて行ったら300ドル分を買って、じゃあ便場になる、分かった、じゃあ行ってくる、はい、男と思います。エピピもあるし、すごいカートはこっち持っていかないもん、エピピで。QR コードで見せたら。おお、超便利じゃん。便利。それ見せるだけで割引してくれるの？それはなんかあれ、ピッて？多分QR コードあるから。はい。あとね、口ゆするやつあるじゃない、リステリン。あるあるは頻繁使う、毎日使う、今は結構。特にその時期やっぱりそうそう、気になるじゃない、家帰ったらすぐやるとかね、寝る前をやる、朝起きるのもやる、あれ虫歯予防にもなるだし、だからさ、それを買いたいんだけど、どこで買うのがおすすめかな、絶対薬屋さんの方一番と、あ、そうなんだ、なんか本当はまあチェーン店とかどちらを言えないけど、やっぱり20くらい値段、20ドル、すごい近さあります、
20ドル違うってことは日本円で300ドルぐらい違うってことだよね、うん、300円、あ、そう、300円だね、うん、300円ぐらい違うってこと、ね、まあ多分あの気にする人はやっぱりそこはやっぱり色々と店の情報を知りたい。でも本当香港便利は言えば同じ時期は多分移動種類の店、チェーン店でもお寿司屋さんでも1回で回ってあのちょっと値段で自分よく買うのものは比較したら覚えて、やっぱり、うん、じゃあいつもなんかどこで行ってやっぱり安いものを買えるじゃないかなと思ってる。そうそう、確かに、うん、じゃあ香港でそういう日用品とか買うんだったらお店によって全然値段が違うから、自分のお家の周りで何がどこで買うのが一番安いのかっていうのをある程度把握しとくとすごくお得にお買い物ができるってことだね。うん、そうそう、そう、いいこと聞いた、うん、日本なんか主婦たちもいろいろ情報操作してどこでなんか何の日とか勘弁とか行くのは同じです、実は香港の方たちね。ああそうだね、うん、そうです。何かお得な情報があればコメント欄にお願いします。チャンネル登録、いいね、評価よろしくお願いします。またね、下次再见。See you next time.